おはようございます。チャンネル8マーン岡です。今日はキッチンは家族の司令塔、はい、こういうテーマで送りたいと思います。と言いますのは、キッチンを中心に一家団らんをしていけばいいのかなということなんですね。お母さんが陣取るリビングで家族がくつろぐということです。団らんと言いましてもね、あの食卓で買う団らんで椅子に座って、テレビの中でいろいろ話をするというのをイメージすると思うんですけども、今はちょっと違ってまして、家族が一つの部屋に集まってるんですけども、お父さんは診療へ、子供たちは、テレビゲームです、あるいは宿題です、お母さんはちょっと電力とバラバラになるんだから、でも一つに集まるということが新しい団らんかなということもよく言われております。ですから、これって、マンションリフォームなんですけども、大きなリビングの中心に電と、キッチンが置いてあるんです。カウンターなんです。まあ、それにテーブルなどが置いてあって、お母様がキッチンから全部の家族を見渡せるような、それからそういうことをイメージしています。何かあると、そこから命令を下す。勉強しなさいよとか、宿題をしなさいよとか、そしてちゃんとやってるのとか、そんな感じですね。そういう形でイメージしております。こういう感じです。マンションの方なんですけど、大きい部屋がありまして、リビング、大きいですね。で、ここにキッチンがありまして、お母さんとして、ここから陣取りました。ちょっとね、マンションが高いんですけど、ここからこう、ね、見渡すんですね。何をしてるか。そして奥には、寝室があって、こう書斎地の角度があるんですけど、こういう形で見渡せるという、新しい団体の形です。個室もあります。子供の個室ですね。こういう形でありますけど、小さい、できるだけ小さい形でやっております。はい、そういう形ですね。家族が集まるスペースは広く、個室はより小さくという形です。どんな形でしておりますかというと、ですね、こういう形。こんな形ですね。はい、自然素材、炭台を使って石灰ですね。そういう形で。キッチンを中心に見合っています。